はい、こんにちは。3時のおやつ第4号です。今回紹介するおやつはこちら。誰がどう見てもかっぱえびせんです。メーカーは上に好きにか、シャンハオジャー。英語名は美味しいです。調べてみたところ中国の企業のようですが、名前が美味しいですよ。美味しい、もうこれだけで十分香ばしい陽性反応が出ちゃってますよね。この本体の形状といい、パッケージのイラストのエビといい、もう完全にかっぱえびせんのパクリでしょこれ。一応ノンフライということですよ。実際はどうかわかんないですけどね。それじゃあ袋を開けてみましょう。あ、もうね、匂いからかっぱえびせんと違う。ちょっと変な匂いします。これリアルなエビの匂い。これ見た目は完全にかっぱえびせんと同じですよ。あのオリオンのキノコの山みたいな低レベルなパクリではないですね。お味の方は一体どうなんでしょうか。それではいただきます。あ、美味しくないこれはね、美味しくないこの味はね、かっぱえびせんではない。エビのリアルなエビの嫌な感じが残ってます。うん、かっぱえびせんよりエビに近い、そんなお菓子です。完全にかっぱえびせんの方がクオリティ上ですね。これはいやー、もういらねえな。うん、美味しくないな。かっぱえびせんに味は近いですけどね。うん、まあやっぱりかっぱえびせんじゃないね。しかしここまでかっぱえびせんのことを意識して商品をコピーするってある意味すごいですよね。もう味はちょっと違いますけど、まあかっぱえびせんを意識してるのは間違いないですけどね。まあ、例えばこの形状を変えてみるとか、パッケージのデザインをね、このイラストとか変えてみるとか、まあ、そうやってちょっと分かりにくくすればいいんですけど、もう明らかにかっぱえびせんですよね、これ。丸まんまパクっちゃうわけですから。でもこうやって中国や韓国に商品の細部に至るまでパクられるっていうことは、まあ、それだけ日本のおやつがあらゆる面で洗練されているっていう何よりの証拠だと思うんですよ。僕はですね、そんな日本の企業を誇りに思いますよ。日本最高。そんな誇り高い日本のお菓子を、この美味しいだかなんだかよく知らないですけど、こんなよくわかんない会社がね、頭も使わずに商品化してる、まあ、そしてその商品化して収益を得ているなんてね、そんなクソ企業はこうやってドーンドーンと、はい、今日はこれで終わりです。どうもありがとうございました。これからも海外のおやつをどんどん紹介していきます。チャンネル登録がまだお済みでない方は登録まで進めていただけると大変嬉しく思います。それではまたの機会に。ごきげんよう。さようなら。